またしても事件簿をやっていきましょう。事件は絶えないな。今回もまた、最初はカードの話題からやりたい。また外伝か。いや、これもビックリマンシールに関わってくるから、普通に事件簿でやりたい。まあ、何でもいいんだけどね。そうなのか。というわけで、今回の事件はこちら。ポケモンカード部品詐欺事件。説明しろ。これもツイッターで見たんだけど、ある人がネットオリパヤから備品だと説明されたカードを20万ほど払って購入したそうなのよ。それで商品が送られてきて、届いたカードを見てみたら、なんと傷だらけ。こんなの備品ではないと相手に伝えたけど、相手は自分の基準では備品であると言い張って返金に全く応じなかったらしい。今もか。そう、もう泣き寝入りだって。相手も現在は鍵垢になってるので文句も言えない状態になっている。ひどいな。なんとかならんのか。警察や弁護士雇って裁判みたいなこともできるだろうけど、面倒だしお金もかかるしね。被害者本人もやる気はないみたい。そうなのか。ちなみに法律的なことを言うと、通信販売においてはこの法律により買ってから8日以内なら返品可能となってる。そうなのか。なら返品すればいいんじゃないのか。ただしこの法律により返品は一切できませんと購入欄に書かれていたら、記載に嘘がない限り返品は不可能みたいね。なら全く意味なくないか。そうね。なので買う方としてはよく説明文読んで、よく考えて買うしかないね。で、ここからはビックリマンの話なんだけど、ビックリマンにもこの手の話というのはあるのよ。あるのか。ヤフオクとかメルカリで備品と書いてあって、実際買って届いたものを見ると角は折れてるとか傷だらけとか、そういうことがちょいちょいあるみたい。でも画像が載ってるだろう。載ってるけど写し方とかでうまく見えないようにできるし、最悪どこかから備品の画像を持ってきて載せることだってできるわけじゃない。以前そういうやついたでしょ。いたな。それで傷がついていたと文句を言っても、こちらの基準では備品と言われたら何も言えないし、写真は傷がなかったと言ってもそれは写り方の問題で、私はちゃんと写して載せてる。もし疑問があればその時言ってくれればちゃんと対応した。それを求めなかったのはあなたと言われたらどうしようもないと思う。卑怯だな。だからネットでの取引は本当にちゃんと細かいところも説明してくれていて、なおかつ取引実績もある、ちゃんと信頼できる人から買うことが大事ね。もっとも実績あっても必ずしも大丈夫と判断はできないけど。恐ろしい。コアなコレクターの人はそんな世界であることは分かっているだろうけど、まだ初心者とかライトな層の人はこういうのがあるから本当に気をつけた方がいいです。特に高額の商品は騙されたらダメージは大きいので、気をつけろよ。高額のものはお店で買った方がいいかもね。そうだな。ネット恐るべし。